どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。さあ、大好評企画なんですけど、ガズさんにいろんなことをウクレレに関するいろんなことを質問しちゃおうということで、このね動画です。みんななんか分かりたいこと質問あったらここに書いてねということに、お答えしていくというシリーズなんですけど、なんと今回でもう第4弾目ということになりますが、いやー皆さんからこう質問いただくとですね、ガズもすごい勉強になると言いますかですね、ガズも一緒にみんなと一緒に成長してんだなということで、今日ももりもり答えていきたいというふうに思います。で、いつものことなんですけれども、またねどんどん質問したい方いると思うんですよ。でこの動画のねコメント欄に質問されるともうごちゃごちゃになっちゃうんで、今見せたこっちの方、これも概要欄に URL 貼っとくんで、こっちの質問を受け付けますよというところに質問をしてくださったら、また次第5弾になるのかな、そこでまた、お答えしていこうと思うので、もし質問ある方はこっちで、よろしくお願いしますということですね。もうね早速、あその前にウクレレめちゃくちゃ楽しんで、どんな方でもすぐできますからね、ガズレレで始めましょう。ウクレレで弾き語り最高でございます。概要欄に始め方の URL の載っけとくんで、ぜひやってみてください。さあもう早速どんどん入っていきましょう。まずはですね、今回お一人目の質問の、方はシュウさん。シュウさん、質問ありがとうございます。どんな質問かというと、ガズさん、こんにちは。ガズラジ、ガズレレ、毎日楽しみにしています。質問です。全部の弦を弾きながら一弦でメロディーを弾くときに、一弦の音を響かせるコツはありますか？例えば、銀河鉄道999のイントロですと。一弦の音があまり聞こえないような気がします。あ、これね。結構これ言う方多いです。うちのハニーさんもよくこれ問題になってます。問題っていうか自分で出てないなってよく言ってます。はい、続きます。またアルペジオを弾くときに一弦からキュッと音が鳴るのはなぜでしょうか。あとスライドブリッジミュートの弾き方のコツも知りたいです。山盛りです、ね、まず1個目、全部の弦を弾きながら一弦でメロディー弾くとき一弦の音が響かない。これね結構皆さん一弦の音って響いてないです。ちょっと確認してみるとわかるんですけど、あのね、ウクレレ弾くときに、ちょっと C を弾くじゃないですか。C でコード弾きますよ。8ビート。こうやってやってるんですけど、よく見ると、一弦弾いてない人結構いるんですよ。なぜかというと、こう回転してんの。わかる？こう回転してると、一弦までこれよく見たら届いてないんですよ。こう、わかる？だから、回転は、僕もよく回転回転って言うんだけど、一弦までしっかり弾かなきゃダメですよ。この音ね。この一弦がスパーンとこう、抜ける音がしないとダメというか気持ちよくないんですよ。だって弦4本しかないのに3つしか弾いてないってことになってるんですよ。つまり分かりやすく言うと、これほとんど今一弦聞こえてないの。比べられる方、今一弦弾いてない弾き方、じゃあちゃんと聞こえる弾き方ね。これね、やっぱり一弦までしっかり弾くっていうことと、あとね、弾くときに、案外、ここ、ガズのウクレレ見てもらうと分かるけど、ここすごくこう、ピカピカしてるんですよね。分かるかな？ここのところ、これ。あ、これはよく分かる。ここ。ここをですね、こう、ここをね、狙うといいですよ。ここ当たっちゃってもいいのかって。そうすると一弦が良くなるようになりますと。で、一弦のフレーズなんですけど、例えばこれ、銀河鉄道するいないに、ただ、こんなやつですよね。これね、やっぱり一弦中心にストロークしていくんですよね。普段なんかね、やっぱり3弦4弦とかこの辺をやっぱ中心にストロークしてるんだけど、ね、こういうことをやっててもわかるでしょ、見た目。一弦に触れてないじゃないですか、この手が。じゃなくて一弦に触れるから、こっち中心にしてちょっと手を下にする感じ？すごい音鳴るでしょ。だから、同じように弾いてるように思ってても、案外偏ってるってことですよ。こういう風に弾いてる時がほとんどで、一弦まで行ってないぞと。だから、こういう、一弦のフレーズの時は逆にこういう感じにイメージするといいかもしれないよ。一弦メインになるわけだからね。ね、大げさに言うと、こういう状態になってるのをこういう状態になってる。あと、どっちかっていうと、こういう風に、全部、均等に弾けてるといいですけどね、一弦まで。アクセントとかね、ダッダッ、はい、振り抜くときはスパーンと結構いく。一弦までしっかり鳴ってるか、普通の C コードを押さえるときも一弦がしっかり鳴ってるか聞いた方がいいです。皆さん、この音ね、一弦、はい、
あんまりね、これ僕もよくわかるんですけど、レッスンしてるとですね、一弦の音全然聞こえてない方、めちゃくちゃ多いです。ちなみにうちの愛するハニーさんも一弦が聞こえづらいということで、よく自分で、やばいって言って直したりしてますね、と。はい。そしてあとスライド、アルペジオ弾くとき一弦から9となるのはね、これ弦ですね。弦変えたら多分、ならなくなると思うし、弦の素材にもよります。フロロカーボン弦だと結構キュッとなりがちですね。なんで、あんまり気にしなくてもいいし、僕の場合キュッと出てるとなんかちょっと可愛いかなぐらいに思ってる。そんなにダメなことではないとは思うんですけど、まあ、あと手の油加減とか、そういうのもあると思います、アルペジオやるとき。僕もなんかたまにすごい鳴るときあるんですけど、まあ、気づくと消えていたりするんで、まあ、そんなに気にしなくてもいいと思うんですけど、弦を変えたらその、キュッっていうのはなくなるとか、素材を変えたりね。ちょっといろいろ試してみてください。あと、スライドブリッジミュートの弾き方のコツ、これを言ったらもう1時間かかりますからね。スライドは、こうやつですよね。とにかく、この支点と力点です。例えば、1弦の3フレットだとすると、1弦の3フレットから5フレットだとすると、軸をちゃんと動かしたら、固定しとく、親指見てて。これでもそうだけど。ここはしっかり固定したまんま、スライドさせる。握ってる人だったら、ここはもうロックしたまんま押す。だこれを一緒に連れてっちゃダメですよ。これも連れてっちゃ。押してあげたり、引っ張ってあげたり。これがスライドですね。ここは動かない。これがポイントです。押して、引く。はい。ここを中心にしてとか、例えば握ってる人だったら、ここを中心にして、やるのがスライドのポイント。あと、ブリッジミュートはね、ブリッジミュート。これ、ブリッジミュートの解説動画見てもらうしかないと思うんだけどね、これ、アクセントがやっぱりね、こっちの右手のこの角度です。こういう手になんないとダメですからね。ちょっとね、でもブリッジミュート奏法はかなりレベル高いんで、まあ、ブリッジミュートの、レッスン動画、ちょっと URL、概要欄とかに貼っとくけど、あれをなんか見て、手がちょっとクマさんみたいな手に なんないと弾けないんですよ、こう。アクセントつけたりね。これはちょっとね、この時間内ではちょっと無理ですね。だけど、結構できる人増えてます、ブリッジミュート。その動画を見てちょっと、ゆっくり取り組んでみてください。はい。シュウさん、ありがとうございました。と。お名前が、ゆうみさん。あれ、ゆうみさん、なんか前もいただいたかな。ウクレレではないですが、ガズさんと小杉さんがやられていたボイパをやってみたいです。ガズさんのボイパレッスン動画はどうでしょうかと。そう、あれはでも、やりたいかな、みんな。やりたい？ボイパってね、めちゃくちゃ面白いんですよ。僕いつもボイパやってます。車乗ってる時とか、朝起きた時もね、もうボイパです。なんかもう音楽が流れてくればもうボイパです。ボイパってどういうやつか、皆さん知ってますか？ヒカキンのあれですよ。ブーッ、プシッ、クチクプシッ、ブーッ、クプシッ。ちょっと僕の場合そんな上手じゃないけど、あれかなりリズムの練習になるぞってことで、ガズラジでね、前ハニーさんと一緒にやったっていうのがめちゃめちゃ面白い回があって、ボイパはね、リズム感を養うにはめちゃくちゃ、いいんですよね。なんで歩きながらもできる。楽器なしでもできるし、もう何の機会もいらないから、楽しいです。あといろんなリズム。こんな感じとか。やり出したらもう止まらないです。その代わりも唾がすごい飛びますけど。これもし、やってみたらボイパに興味あるよって人、僕もそんな教えられるって言うんじゃないけど、まあでも、すごい人のやつはすごすぎるからね、僕ぐらいが教えるのがいいかもしれない。ボイパ興味ある方、コメントください。はい。ありがとうございます。はい、じゃあお次の質問行きましょう。はい。お次はですね、広志前田さん。はい、ありがとうございます。ガズレさん、はじめまして、62歳でウクレレとガズさんの魅力と楽しさを知ったばかりの初心者です。質問要望ですが、簡単ウクレレソングブックのように、タブー記載の本などはありますか？僕はまだ8ビートチャ練習中段階ですが、いずれメロディーもつまびきたいと思っています。あ、まさにちょうど、この質問が始まるぐらいか、なんかとき、このシリーズが始まってますよ。ガズメロというシリーズね。このウクレレで、その名曲たちの主旋律だけを、弾いてみようよというやつなんですけど、例えば糸とかね、愛しのエリーとか、こういうのを
やってます。これ全部タブ譜で楽譜やってるんですけど、今ね、これ、ガズメロもですね、もうガズがこっそり企んでるのは、まあ、50曲、100曲ぐらいになっていったら、また、本を出せるようにちょっと、企画を作りたいなと思ってるんですよね。あの、タブ譜だけで弾ける本もね、ガズメロもちょっと継続的にやっていくんで、ちょっと、今まだね、4曲上げてる段階ですね。あの、愛しのエリーと糸と、スピッツのチェリーと、レッドイットビーだ。はい。これからもどんどんガズメロを増やしていく。あの、やっぱね、歌どうしても苦手っていう方はこういうメロディーがあるし、あと、キーが合わないって方もね、これだったらね、ウクレレに歌ってもらうみたいな感じです。ガズメロ。これも楽しみにしておいてください。このガズメロっていうのはもうね、あの、結構あの、いろいろ面白いです。あ、ここでちょっとお知らせなんですけど、ただいま、いつも使ってるガズのね、使ってる G ラボのウクレレたち販売予約受付中で、そのガズメロでも使っているエレキウクレレ G ソリッドとか、今ちょっと持ってこようかな。はい、持ってきました。はい、これ G ソリッド、エレキウクレレですね。これまだね、ちょっとサンプルだからもうちょっと仕様が変わりますけど、こうネックにバインディングが入ったり、ロゴが入ったりね。あ、これもね、予約受付中だったり、このアンプがいいんですよ、G ボックス。これも、あるということで、ぜひ概要欄にね、案内載ってますんで、ウクレレ、G ラボウクレレとアンプの、販売予約受付期間中なんで、ぜひ皆さん見てみてくださいというお知らせを挟み込みつつ、では、お次の、質問に参っていきましょうか。次の質問をくれるナンバー51様。はい、ありがとうございます。ナンバー51さんはガズさん10周年おめでとうございます。ありがとうございます。初めてウクレレを入手し楽しんでおります。ありがとうございます。毎日レッスン動画を見ながら、じゃかじゃか楽しんでおりますが、左手の指先に豆ができるんですが、そんなもんでしょうか。ガズさんの左手の指先を見てみたいです。あ、これ僕変身したな。変身した。これね、ここに書いてあるガズの変身を言うと、コードを押さえる左手の指先が痛くなるのは、勲章ですからね、勲章。勲章です。なんで、それ、いい感じです。ただしね、でもね、ちょっと力入れて押さえすぎかもしれないんで、チェックの方法としては、例えば G7 を押さえて、どのくらいだったら、ちゃんと鳴ってくれるか、これ緩めていくと、いずれ音が出なくなるからね、こうやって。どのぐらいの強さで押さえればいいかっていうのを測っていくといいと思いますけど、左指の指先が痛くなるのは、とんでもない勲章でございます。いいですよ。その調子です。はい。だから、まあ、そうやってコードをどのぐらいの力で押さえればいいかなっていうのをね、学んでください。いろんなコードで。緩んでいったら音が、こうなるから、F でもね。だんだん力を緩めていって、あ、この音でもなるんだなっていうのを勉強するといいと思います。はい、ありがとうございます。いいですね。毎日、まずね、この、ね、初心者さんは、とにかくいろんな曲を弾いて、楽しく弾いて、いや、もうとにかくこう、弾く。これが痛い。その痛い。でもね、いつも言うけど、指先が痛いのはいいけど、肩が痛いとか、左とか、右手が痛いとか、そういうのはね、うまくいってない職で力入れすぎですから、全体的にウクレレだからもう力抜いてて大丈夫なんです。はい、その調子です。ありがとうございます。はい、じゃあ、お次の質問行きましょう。次は、花さん。親指が痛いの質問に力入れすぎというお答えでしたが、左手かな。力入れてしっかり押さえないと音が弾けます。特にアルペジオの時。うん。6年前のお役立ち動画では安いウクレレだと弦高が高いかもとさらっと言われてます。弦高が高いウクレレだと弾きづらい。この、ガズの質問コーナーの今回の2023年秋バージョンでもそれ結構言ってますね。弦高が高いウクレレってね、結構あるんですよ。前戻ります。確かに安物ですが、半年で音色は良くなってきました。あ、それも、花さんもおっしゃる通りで、弦高が高い方が音はいいんですよ。わかります。弦高が低いと逆に音が悪くなっちゃうんで、弾きやすいのを取ると音がだんだん悪くなる。で、弦高高くすると音は良くなるんだけれども、抑えづらい。そのバランスを取るのが、楽器メーカーのこだわりであり、難しいところであり、要は、なんていうのかな、姿勢であるってことなんですね。ガズレレはそこすごくこだわってて、弦高低いんだけれども、いい音がするというギリギリのところを攻めてますというようなことをいつもご案内してますけれども、続けますね。弦は硬いけどこんなものかなと思いながら使ってます。弦高が高さは判断基準はありますか？これは、続けますね。指の腹に弦の跡がつき、肩も痛くて買い替えるべきか悩んでいます。まずは、他の楽器屋さんに行って、
他のっていうか楽器屋さんに行っていろんなウクレレ弾いてみるのがいいですよ。一個のウクレレで全てを判断したらダメです。あとはもう一個は弦を変えてみるだけでも全然違います。弦を変える動画はガズレレの動画で、ウクレレの弦交換ってやったらまずガズさんのやつが出てきますんで、それを見ながらやったらすぐ弦交換できます。ちなみにガズレレで出してるこのガズの柔らかい弦っていうやつはもう強烈に柔らかくて抑えやすいんで、この弦を張った途端にきっと大丈夫になると思います。で、やっぱ花さん、みたいな方って初心者さんでね、いらっしゃると思うんですけど、やっぱりね、自分のウクレレが悪いかどうか分かんないっていう人ってこういるんですけど、それはやっぱ楽器屋さんに行ってですね、いろんなウクレレ弾いてみたらよく分かりますから。はい。で、その中でもやっぱり、ガズレレとジーラバとこだわってるのはそこのポイントなんで、安心して、いただければなというふうに思うんですけど、まあ、やっぱり、どんなことでもそうですけど、例えば車にしても、自分が好きな、例えば、カレーにしても、ラーメンにしても、一つのものを、食べて、これがどうかってやっぱ分かんない。いろんなものをこう広く知ってやる、初めてこれが美味しいのか引きやすいのか、硬いのか柔らかいのかっていうのはやっぱわかると思うんで、やっぱりまずは一番お手軽なそれを一番わかるのはやっぱ楽器屋さんに行っていろんなウクレレを弾いてみる。で、楽器屋さんも高い高級ウクレレでも別に全然試奏させてくれるんで、してなんでこんなに値段が違うのかっていうのもわかると思いますね。まあ、Gラボはお店に置いてあるところもあるんですけど、やっぱなかなか置いてないということで、ポップアップショップとか、イベントとかにリアルイベントに来てもいただくと、すべてのねモデルが弾けるということで、ぜひそんなのもいいと思います。まず弦変えたりするのも、うん、いいと思いますね。一個さ、やっぱりそれをちょっといろいろ調べてみるっていうか体験してね、そのウクレレの旅に出るのも面白いかもしれませんよ。ということで、ぜひいろんなウクレレ弾いてください。ということで、11月11日渋谷の、東京カルチャーカルチャーというところでガズレレの日のイベント開催します。これ皆さん、もちろん、Gラボガズレレのウクレレたち、すべてのモデルのラインナップと思想ができるのと、お昼のイベントなんで、ガズさんと一緒に、ウクレレ持ってきてね、もう盛り上がりましょう。いろんな曲セッションしてみんなの参加型ですからね。これめちゃくちゃ楽しいイベントになってます。で、これ、このタイムテーブル見てもらったらわかるけど、この最後のね、五感談タイムめちゃくちゃ楽しみにしてるんですよね。こんなような話をいろいろもう目の前で、いろいろ質問したり、こうみんなにバイバイ話しながら、なんかこう語られたらいいなと思ってます。はい、これも概要欄、貼っときますからね。で、ちなみにポップアップショップは、北海道と愛知でその前にありますからね。これもちょっと お近くの方見てください。今も言ったように、やっぱり G ラボのウクレレってなかなかね、全部の店頭にあるわけじゃないんで、こうやっていう機会をですね、ご自宅の近所とかだったり、もし用事が、行けるようだったら行ってみて、体験してもらうのがいいかもしれません。よろしくお願いします。と。はい、質問ありがとうございます。はい、そしたらお次の質問してくださった方の質問行きましょう。竹と渡辺さん、ありがとうございます。こんばんは。生き物係ありがとうの G7、G7、G7 止まる。ユーミン優しさに包まれたなどの G7、G7、G7 伸ばすなど、一つの枠に三つのコードがある時の8ビートの弾き方がわかりません。簡単バージョンしか見ていないので、そういう場合はかっこいいバージョンを見ればいいのでしょうか。見てもわかりませんでしたということですけど、これね、ちょっと僕この質問を受けてですね、ちょっと動画と楽譜を見てみたんですけど、 G7 止まるとか G7 伸ばすってどこにも書いてなかったんですよね。あ、そんなの、どこ Q バージョンを見てくださったのかな。で、まあ、どっちにしてもなんですけど、これね、こういう質問をしてくださる方って結構多いんですけど、ね、楽譜は、ほっといてください。演奏が正しいです。楽譜っていうのは演奏を無理くり紙の上に表記してるだけなんで、演奏を見てそれを、その通りにやってもらうのがいいと思います。多分ですけど、G7 止まるは、例えば、じゃんじゃじゃんじゃじゃんじゃとかで止まるとか、伸ばすだったら、じゃんじゃじゃんじゃじゃんじゃんとか、今16ビートだよね。で、8ビートすると、じゃんじゃじゃんじゃじゃとか、なんかそういう感じなんですよね。なんで、この、楽譜の研究をしても全く意味がないんで、楽譜なんかちょっと、そこら辺にもうバーッとほかっちゃって、ガン見して、ガズさんのデモ演奏を見て、あ、そういう風に止まってんだなと。あ、そういう風に伸ばしてんだなっていう風に見た方がいいです。楽譜中心だとろくなことないですよ。ガズさんの本当に弾いてるのを参考にしてください。なぜならガズさん、字幕とかテロップよく間違えてますから。はい。
すごい間違えてます。で、こういう伸ばすとか止まるっていうのは、そのね、ガズもその年、もう10年もやってますから、その時によってね、結構年代によっていろいろ表記が変わったりしてんですよ。申し訳ないんですけど、こっちの方が見やすいかなとか、ちっちゃいバージョンアップもしてますんで、まあ、そこはですね、基本的には皆さん、知っといてもらいたいのが、楽譜よりも、ガズさんが弾いてるそのデモ演奏の方が優先ですからね。楽譜をいくら分析しても、そこを探っても答えないですから。はい。なんでまあ、こういう時はですね、演奏を見て、あ、そういうことかと、納得して、どんどん進めていってくださいと。そんなことでございます。でもね、ちょっとね、僕、この優しさに包まれたならとね、生き物係のありがとうね、今、楽譜と動画を見てみたんだけど、このね、G7 止まるとか伸ばすとか、どこにも出てこなかったんだよね。なんか、どこを見られたのかな。ちょっと一応ね、レッスン動画の URL 貼っときます、概要欄に。はい。そんな感じです。なんで楽譜より、要は、ね、真実はね、本の中にあるんじゃないんですよ。ほんと目の前のこの僕たちの我々のこれが真実でございますみたいなところがあります。あんまりこう構えずに、雰囲気で掴み取ってください。そういうのもね、結構大事です。音楽やる上でね、結構そういう感覚で大事です。はい、楽譜通りっていうのは意味ないですから、楽しんでやってください。はい、お次です。質問。ケンユウさん。はい、ありがとうございます。ガズレレでやった曲で、みんなが好きな曲をアンケート取って、ガズレレベスト10を出してみてはどうでしょうと。また難しい曲ランキングとかもいいと思います。ちなみに自分は可愛くてごめんが弾いていて楽しく好きですということです。これがね、こういうお話ってあるんですけど難しいんですよ。ガズレレって10年やってるじゃないですか。10年やってると過去にね、やっぱりレッスン動画公開した方が再生がやっぱ上がるっていうのもあるし、やっぱり誰もが知る、例えばサザンオールスターズの名曲とかの方がやっぱり上がってきちゃうっていうのもやっぱあるんですけど、まあこういうのも面白いですよね。難しい曲ランキングとかもいいと思います。これ難しいもですね、人によって難しさが違うんですよ。16ビートがすごい難しいと思ってる人もいれば、カッティングが難しいと思ってる人もいるんで、その何をもって難しいっていうのも人それぞれで、そうね、だからこの難しいっていうのもね、なんとも言えないとこですね。だから、難しいっていうランキングは人それぞれやっぱり全然変わっちゃうんで、難しいかなというふうに思うんですけど、一個だけね、確かなデータがあって、それはガズクラブです。ガズクラブ知ってますか？毎月 5曲ね、ガズの手書きの、こういう楽譜がダウンロードできるよっていうさ、やつ。毎月2回の大セッション大会と楽譜5曲、ダウンロードできて、毎月660円の楽しいクラブ活動をガズクラブっていうのやってんですけど、そこの、楽譜がダウンロードされたランキング1位は分かってるんですよ。それこれです。菅田将暉さんの歌うドラえもんの主題歌虹。これが一番ガズクラブでダウンロードされた楽譜でした。ね。面白いですよね。まあそういうのはあるんですけど。まあでもね、今後こういうのも面白いかもしれないね。なんかそんな気分になったら、こういうランキング形式もやろうと思うけどね。うん。はいはい。ありがとうございます。次のじゃあ質問に行きたいと思います。佐藤圭さん。ありがとうございます。佐藤圭さんの質問は、こんにちは。今年の6月からガズレレに大いにハマってます。嬉しいですね。楽しい時間をありがとうございます。こちらこそ。ありがとうございます。弦交換について聞きたいです。弦を交換する目安はありますか？また交換する際は4本一度に変えた方がいいと言われたことがありますが、そうなんでしょうか？反対に一度に4本外すとボディに良くないから NG と聞いたことあります。ガズさんはどうしていますか？まず、弦を交換する目安に関してはですね、まあね、ウクレレの弦ってね、あんまり劣化しないんですけど、ガズがよく言うのは、こういう12フレットの上とか、よく見ると弦がね、こう、減ってきてる時があるんですよ。そうなったら、まあ変えた方がいいかなって思うんですけど、まあ素材によりますね。結構ずっと1年も2年も張り替えなくても大丈夫っちゃ大丈夫っていう弦もあるし、弾き方とかによりますけど、まあまあ、普通の人だったら気分転換に変えるのがおすすめ。3ヶ月に1回変えるのもいいし、半年に1回って決めて、いろんなウクレレの弦を買って貼ってみてください。全然音変わりますからね。素材と、太さとかいろいろあるんですよ、ウクレレの弦も。ちなみにさっきも言ったけど、ガズレレ出してる柔らかい弦はすっごい柔らかくてめちゃくちゃ抑えやすくて、2回分入ってお得ですよ、ということなんですけど。やっぱりね、それもね、さっきの他の方の質問にもあったけど、いろんな弦を、貼って弾いてみないと私ってこの弦が合うんだわって分かんないわけだから。だからそれを探す旅っていうのは楽しいんですよ。いろんな弦を試しに、例えば3ヶ月でもいいし、半年でもいいし、自分がちょっと気分変えたい時に借り替えるのもおすすめ。その時にちょっと掃除したりもできますから。そして弦を交換する際は4本一度に変えた方がいいと言われたことがありますが、そうなんでしょうか。ね、これは、その方がいいと思います。素材がまず違うから、例えば1個ね、僕はこの弦に決めるぜって決めといて、いつでもこの弦を貼って、
っている人で、一弦だけがやたらとすり減っちゃったなっていう人は、そうやって一弦だけ変えるってこともあるけど、ウクレレの弦って要もセットで大体販売しているから、まあどうせだったら全部変えた方がいいでしょうっていうことですね。だから一本ずつ変えなきゃダメってことはないですけど、そういう意味で4本一度に変えるのが、まあ通常です。なんで、よっぽど、1弦だけ、4弦だけ、3弦だけ切れちゃったっていう時、張り替えたばっかりなのに、なんかしないけど切れちゃったっていう時は、1本だけ変えるのもあるけど、なんでもなければ、とりこ3ヶ月とか半年に自分で勝手に決めたり、今、ちょっと気分変えたいなっていう時に、4本いっぺんに変えるのが、一般的だと思います。僕も、大体そうですね。そんな感じで変えています。まあ、でも、決まりもないですけどね。でも、一本ずつ変えるより四つ変えちゃった方がいろいろいいと思いますよ。そうすると三弦だけ余っちゃったとか二弦だけ余っちゃったみたいなね、一弦ばっかり変えたり四弦ばっかり変えたりしてるとというのがあると思うんで、はい、そこはそんな感じで緩い感じでいいと思います。そして、反対に一度に四本外すとボディに良くないから NG と聞いたことあります。これは全くないです。それは全くないです。弦は四本一遍に外して全然大丈夫どころか、普通のいいウクレレだと弦は毎回演奏した後緩める方がいいですからね。はい。これは一応言っときます。ちなみに G ラボガズレレのウクレレは、弾いた後緩めなくても大丈夫な設計になってますけど、例えばマーチンとかカマカとか単板で作られているものすごいいいウクレレに関しては逆に緩めないと弦の張力にこう持ってかれちゃってね、ブリッジ浮きという症状が出てきちゃって、楽器としてはね、かなりダメージが大きいんで、それを、お伝えさせていただこうかなというふうに思いますが、ウクレレ使い、お使いのウクレレによっても、弦張りっぱなしでいいか、チューニングして張りっぱなしでいいかっていうのが変わってきますということですね。G ラブは張りっぱなしでも大丈夫ですけど、長期保管の時は緩めてくださいね。しばらく1年弾かないとか3ヶ月は弾かないっていう時は緩めた方がいいと思います。すごい力かかってるんですよ、弦の力って、これ引っ張ってる力がね。はい、なんで、まあ、そんなことでございますと。はい。質問ありがとうございます。はい、じゃあ、お次でございます。はい、レレビーさんからの質問です。ガズさんの動画をたまたま見てウクレレ始めて3年経ちました。いいですね。なんとなく16ビートもできるようになってきたのですが、早めの16ビートの曲をガズさんに動画に合わせて弾いているならなんとかできるのですが、ガンさんの動画に合わせて弾いているのならなんとかできるのですが、自分で歌いながらやると右手の動きがぐちゃぐちゃになってしまいます。何かコツがあれば教えてください。また練習の時から歌いながらやった方がいいのでしょうかということですけど、これはね、誰もがそうなんですよ。ちょっと何番目かの動画で言ったかも忘れちゃったんだけど、音楽のスペースの中で、歌とリズムのスペースがあったとして、なんかね、こういうのあったよね。ね、こういう場所があったとして、歌と、こっちが歌のスペース、こっちがリズムのスペースになった時に、やっぱりね、歌が、こっちが歌だとしますよ。歌が半分を超えた時に、歌えるようになるんですよ、一緒に。なんでリズムがここまででっかくリズムで、ここだけが歌だと、やっぱりね、リズムに持ってかれちゃって歌が歌えたようになるんですよ。だからまずはこれを、歌を真ん中に寄せてくるってことですけど、だ当然ながら、歌わないともう全くダメです。こう最後の質問にね、練習の時から歌いながらやった方がいいのでしょうかっていうか、逆に、歌って、ウクレレ弾かなくていいぐらいです。わかります?私が言ってること。歌中心なんだから、歌の練習をしなきゃダメなんですよ。歌の伴奏として、ウクレレの16ビートっていうのはあるわけだから、ここ皆さん大きな勘違いで、座布団に座るはずなのに、座布団が自分の上に乗ってる人を言う、そんなイメージですよ。やっぱり弾き語りっていうのは何をどう言ったって歌が真ん中にあるわけですよ。歌に合わせて、このウクレレなんていうのは脇役ですから。はい。で、やっぱりどうしたらいいかって言ったら、まずは、これ多分ですけど、家でね、こっそり練習してると、やっぱりいつまで経ってもそれは歌えないです。やっぱり河原に行ったり、お一人様カラオケ行ったり、もうどこでもいいから、大きい声出せるところに行って練習したら、すぐ弾けたりします。あともう一個は、もしお酒が飲めるお酒飲んだり、なんかテンションが高い時、みんなで仲間とワイワイやってる時とかだと、なんかね、やっぱ歌が中心になって、そのリズムがね、追いやられて、リズムはですね、歌が中心のところでこっちにチャカチャカやってるっていうぐらいがいいんですよ。どっかでも言ったけど、白鳥がスイスイ泳いでいるように見えるけど、足元はパーッと動かしてると。
飛行船がバーッとこうゆったり動いてるように見えるけど、プロペラがプルプルプルって回ってるみたいな、そのプロペラとか白鳥の足みたいなのがリズムとウクレレですからね。やっぱそういうイメージを持っておくのがいいと思います。なんでやっぱり今ね、リズムが頭の中で大きく場所を占めちゃってるんですよね。歌をもっと大きくしないと永遠にそれは一緒に歌えないということでございます。そこを楽しんでやるのがポイントですからね。はい。できないできないって言うんじゃなくて、大きい声で歌ってやってみてください。調子に乗るのは結構大事だと思います。この質問はね、どっかの今回のシリーズの質問にも同じ8ビートで弾いて歌えなかったという質問があったんで、ちょっと他のね、質問動画、過去に1、2、3、たっぷり時間ある時見ていただければというふうに思います。でもこれ、誰しもがぶち当たる壁ですから、特に16ビートまでできてるんだったら、かなりね、いい調子だと思います。はい。質問ありがとうございました。はい、じゃあお次の質問の方。次はね、ヤナンダヌポンさん。すごいですね。ヤナンダヌポンさんです。ガズさん、こんにちは。ガズさんのおかげでいつも楽しく練習しています。ガズさんがとてもわかりやすく教えてくれるので、自分でもメキメキ上達しているのが分かって、今はウクレレ弾くのが毎日の楽しみです。最高！質問ですが、今プリプリの M を練習しているのですが、三連リズムがどうしてもうまくできません。わー、あれがちょっとね、コツがいるんだよね。はい。ガズさんの動画にも詳しく解説しているのがなく、もう少し噛み砕いて教えてほしいです。三連リズムってのは、まずね、プリプリはね、これ三連アロペジオだよね。いつも一緒にいたかった。これなんですけど、三連のアロペジオね、このレッスン動画アップロードされてますわ。こっちはちょっと見てもらって、これわかると思いますんで、概要欄にこれもちょっとね、三連アロペジオ貼っておこう。三連アロペジオ、アロペジオを貼っておいて、はい、これは参考になるようにね。はい。そして、三連のストロークですよね。これはね、じゃあ C で弾いてみると、じゃんじゃかじゃん、じゃんじゃんじゃん、じゃんじゃかじゃん、じゃんじゃんじゃん。これほぼ16ビートの手首の柔らかさです。ゆっくりやると、じゃんじゃじゃじゃん、じゃんじゃんじゃん、じゃんじゃじゃん、じゃんじゃん。口で言ってください。せーの、じゃんじゃじゃじゃん、じゃんじゃんじゃん、じゃんじゃじゃじゃん、じゃんじゃん。アクセント、ダーダダダ。こんな感じの練習かなと。だってこれだ、なななな、なんだかなんだ、早いから結構。だからまずね、速さに惑わされずに C で、じゃんじゃかじゃん、じゃんじゃん、じゃんじゃかじゃん、じゃんじゃん、1、2、3、1、2、3なんですよ。これを早くやると、こんな感じです。だから手首の柔らかさは16ビート並みに、ダンドルドン、柔らかくやってくださいね。いつものように吐くように。はい。肘で弾いちゃダメですよ。肘で弾いたらこうですからね。こんな音になっちゃうから。こう柔らかく。はい。なんじゃかじゃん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 じゃかじゃんじゃんじゃん。まず口で言ってください。口で言うことはいずれ手でできるようになりますからね。これね、結構一回分かっちゃうと、あ、こういうことかってなると思います。あとは体でリズムをこうしっかり取っていく。迷子にならないように。いつも一緒にいたかった。だ、なんだっけ、欲しいよな、だだだだだ。今、こんな感じでゆっくりリズムを取って、じゃんじゃかじゃん、じゃんじゃんじゃん。はい。これが、いいと思います。で、まず最初、さっきの方もそうだけど、演奏だけやってもらって、で、マスターできたら歌をどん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 面積を広げていって一緒に歌う。これが順番だと思います。いい質問でした。ありがとうございます。はい。今回、最後の質問かな？じゃあ、質問、受けていきたいと思います。あ、また、花さんかな？はい。カポタストを買おうと思っています。300円から1000円以上といろいろありますが、どんな違いがあるんですか？もうこれ全然違うんですよ。カポタストはですね、まあ要は、コードを押さる。うちはね、僕ね、どっちかっていうと、ギター用のカポタストをよく使ってます。大きいギター用のカポタスト。こう、これだとね、結構こう、邪魔にならないんですよね、結構押さえると。これが邪魔になるんですよね。これ人の好みなんで、どれがいいですよって一概には言えないんですけど、これはね、過去にカポタスト、めちゃくちゃ濃厚解説してる動画あるんですよ。この動画です。これ概要欄に貼っとくんで、ちょっとこれ見てください。今ね、ここで僕がね、解説するよりね、このカポタストの解説動画めちゃくちゃいい、動画になってるんで、他の方もこのカポタストの動画見るとめちゃめちゃいいですよ。いろんな種類があるんですよ。もう高機能なやつとかね、もう結構ネタもすごいやつもありますからね。これ楽しんで
でこう見ていただければというふうに思います。はい、今回も質問答えてまいりました。だから、1個ね、コメントで回答してたから、今日11個なんだけど、まあ厳密には10個かなということで、ありがとうございます。さあ、山盛りでしたね。皆さんもいい質問をしてくださってですね。やっぱリズムを弾きながら一緒に歌うっていうのはね、そこの最初の一線を乗り越えられたらもうね、あと楽しいことしかないんですけどね。まあでも逆に考えると、その一線を乗り越えるときっていうのは一生に今、この瞬間しかない、すごい貴重で楽しい時間なんですよ。言い換えたらね。だってできちゃったらもうそれできちゃうんですから。それ楽しんでいただければというふうに思います。ここがね、弾き語りの楽しいところ。弾き語りっていうのは AI にも絶対できないですからね。AI、人工知能ではね、AI に弾き語りしてもらったら弾き語りの存在価値がないっていうかね。はい。なんでもこれも最高に楽しいエンターテインメントだと思います。まだ質問あったら、さっきも言ったけど、この、こっちの方のね、質問募集の方のコメントに書いていってくださいねと。すべて答えていきました。ガズさんもこれでまたちょっと一枚、成長したなという、皆さんもね、この動画でかなりヒントがあると思いますね。再生リスト、この作ってるんで、ちょっと見てみてください。この質問に答えたシリーズの。はい。また、質問あったらね、どんどん質問してもいただければというふうに思うんですけど、はい、重ねだけど、11月11日のこのガズレレの日イベント、もうもちろん、そのね、会場でもみんなの質問を大募集して、いつもそこでね、もう、バーっとこうね、みんなもう打ち返していくんで、ぜひ来て、ウクレレ持ってきてくださいよ、皆さん。はい。このイベントの詳細のはね、なんか、例えば課題曲だとか何やるかっていうのをね、ちょっと近日中、明日か明後日ぐらいにね、また動画で公開しようと思うんで、よろしくお願いします。そんな感じで楽しく音楽して参りましょう、皆さん。今これ、ガズのウクレレたち、G ラボのウクレレたちとアンプ、販売予約受付中ですからね、概要欄チェックしてみてください。楽しく音楽していこう。少しずつでもね、音楽の面がこう伸びていくのがいいと思います。それでは皆さんごきげんよう。さよなら、バイバイ。